あなあ、今の戦法どうやって思いついたの？ただただレベルの高いだけのご利用しです。押して、確か4番道路の先には行ったことのない町が。4番道路の先ね、オッケーオッケー。あ、てかその前にちょっとね、私あのポケモンセンターで、ほら配達のお兄さん、こんにちは、アイラさんですね。不思議な贈り物が1件届いています。ポケモンの贈り物です。受け取れますか？はい、ぜひぜひ。おや、あーそっかそっか、ポケモンを整理しなければいけないのね。ということはだ、さあ誰を下げておこうか。とりあえず、とりあえずじゃああれかな、ヤドン。ちょっと待って、動きすぎじゃね。なんか動き滑らかすぎじゃね。じゃあちょっとヤドンをこっち側にボックスに移しておいて、あ、もうボックス1いっぱいか。ってことはボックス2、ほい、オッケー、ほい、これでオッケー。さあポケモンの贈り物を受け取ります。アイナは月光画を受け取った。これね、体験版の時のサトシ月光画。キラーン、またのご利用お待ちしております。なんかこの島の大試練をクリアせんかったら言うこと聞かんらしいんやけど、とりあえずまあ言うこと聞かんくってもレベルは高いけんね。あれやろ、要は今までのポケモンで言ったらジムバッジを持ってないけんわがままになってるみたいな感じやろ。え、4番道路ってこっちやっけ。4番道路、来た来た。4番道路、お花タウンにつながる道、そこへ向かえばよろしいということね。これはコテルマンじゃないの？違う？ベルを鳴らさなくても視線が合えばやってきます。よね、多分ホテルマンよね、これ。うわ、ベルボーイのジョージが勝負を仕掛けてきた。ベルボーイ。めっちゃいい笑顔やね。お、不安定。いいな、いいな、かわいいな。いっけー、おしゃまりー。え、でも、相手不安定ってことは、飛行系よね。ということはだ、ポケモン。コイル、コイル。出ておいで、コイル。サトシ月光が一番前にしとこうかな。いっけー、コイル。おう。なんで一瞬後ろ向いたんかと思った。スパーク。ドーン。効果は抜群だ。イエーイ。ごめんね、かわいそうだけれど。不安定ってあれ？なんか口にさ、バッテンなっとるやん。あれは、あそこから空気が漏れるのを防いでるの。チップをいただくどころか、お小遣いを渡すとは。いえ、やったね、560円ゲット。どうもどうも。近頃ではポケモン様だけでお泊まりになる場合もありまして、ポケモン様。え、そうなんや。かっこいいね。かっこいいんかどうかわからんけど。お得な掲示板、同じ種類のポケモンでも強さはいろいろ。最初はほとんど同じでも育ちうちに大きく変わります。なるほど。んで、ちょっと待ってね、ポケモン。じゃあとりあえずこっちの月光画と、あ、間違えた。え、移動しすぎだって。ちょっと待って、これで、はい、オッケー。レベル36、圧倒的やね。こっちの方とかアイテムありそうな気がしたけど、ないか。あ、野生のアゴジムシが飛び出してきた。アゴジムシはもう実はゲットしているなら、どう、かっこいいでしょう。よし、じゃあちょっとこっち、ん、あ、ここになんか置いた。何が言いたいんかわからん。何これ、不思議な生き物がジガルデキューブに吸い込まれた。え、なになになに、ジーナさんからの通信だろ。お、あなたのジガルデキューブから信号が送られてきましたわ。たった今、ジガルデキューブに吸い込まれた不思議な生き物が、ジガルデセルですわ。私とジガルデキューブは、セルとコアの巣のようなもの。そこに全てのセルとコアを回収するのが使命ですわ。また連絡を入れるのは、また連絡を入れるわね。ボンヌシャンス。ボンヌシャンス。何語？
曲がりくねった道ってうっかり見落としちゃっている秘密の場所があったりして。なるほど。あっこはどうやって行くん？こっちからと、なんだなんだなんだ？あ、飛び降りれる。イエーイ、ビビリ玉を見つけた。ビリリ玉みたいやね。この辺なんか、行けないか。あ、っていうかあれじゃない？ケンタロスちょっと。イエーイ、ブモー。お、お兄さんお兄さん。あ、気づいた？観光のすすめはアプリに任せしています。観光アプリがあるってことか。いいね、いいね、そういうの。なんかバカっぽい。観光客の新一郎が勝負を仕掛けてきた。なんかちょっと化粧してるみたいな感じに見えん顔。お、コラッタ。あ、普通のコラッタや。ねえ、あれアローラ地方のコラッタじゃない。うちの地方から来たってことやね。あれはあれで欲しいな。あれはあれで欲しいな。だってほら、あれじゃない？あれ。なんて言えばいいんやっけ。見た目が違うのは見た目が違うので、なんか集めたいやん。いけいけらラッパー。よし。あ、なんかあのコメント欄で教えてもらったけど、性別によって見た目が違うポケモンもおるらしくって。ね。こないだ見たあの、ピカチュウの尻尾の形が違うやつ。あれもね。なんかハートの形してるの女の子らしくって、すごいびっくりした。イエーイ。何？読めなかった。おすすめされた観光スポットがダメだったのね。きっと表情から。誰のおすすめか謎だけど、お花牧場がいいらしいよ。お花牧場。モーモーミルクとかあるかな？お得な掲示板。ポケモンの強さを見るって覚えている技をタッチしたまま、移動させることで場所を入れ替えることができます。ふんふんふん。なるほど。お？なんかすごい構えとるやん。何？食材探してるの？キャプテン魔王を超えるため、まずはポケモンを鍛えるのだ。キャプテン魔王。あの人魔王っていう名前やったっけ？あ、そっか、キャプテン一人だけじゃないんやっけ。コックのテルキが勝負を仕掛けてきた。そんなとこにモンスターボールを入れちゃダメだよ。テルキって顔じゃないよね。ちょっと余計なお世話やけど。いっけ、月光が。あれは虫タイプやったっけ？ってことはツバメ返しで。ええー、ちょっとよ、私の言うことを聞いて。めっちゃ無視された、無視された。あ、なるほど、こっちにも、効果抜群なんや。いけ、月光が、ツバメ返し。おし、いいぞ。もうなんかね、レベルの差が歴然としすぎて、かわいそうな感じやけど。破れた。おかわりさせて。おかわり？もう一回勝負ってこと？全然いいよ、私は。マオの料理は独特でね、ハートをわしつかめされてるのです。ほら、男をつかむには胃袋をつかめっていうのを聞いたことがあるよ。やっぱ料理上手の女の子がいいってね。お、木の実を食べていたポケモンが飛び出してきた。なんだなんだ。おお、野生のマケンカニが飛び出してきた。マケンカニ再び。一計月光が。マケンカニはね、あの向こうの向こうのメレメレ島やっけ？あっちで捕まえれんくってさ、結局。ということだからどうしようかな。とりあえずじゃあコラッタあたりを出しといて。おいでおいで。ぜひ捕まえたいんだけど。ポケモン図鑑コンプリートは難しいかなって思うんやけど、でも、出会ったポケモンはさ、全部集めたいやん。はぁ、なんてことだ。まさかの。しかも助けを呼んだよ。こっちが呼びたいよ、助け。うおう、来たよ、魔剣下に。待ってね、ちょっと待ってね。コラッタじゃダメだね。じゃ、ポケモン入れ替えます。じゃ、ちょっと、ケララッパ。ケララッパは行き過ぎか。じゃ、ゴンベあたりをちょっと出しとくね。魔剣下に、女の子の方がいいけど、ん？見た目に差は？なんかちょっと、ハサミの大きさが違うとかそういうのないんやね。ないんやね。ここは見た目に差はないらしい。魔剣下には水タイプか。水格闘って感じ違うかな。それじゃあちょっと。あ、手加減でいけるやん。レベルの高い方欲しい。これでまあ、
絶対にやっつけることだけはなくなったやろ。ゴンベの手加減はちょっとこういう時に役立つんよね。いけ、手加減。あ、もうそれぐらいでいいんじゃない？ってことはちょっともう一匹の方を、なし崩し。まあいいや、こっちも手加減。手加減じゃダメか。普通にもうあれかな。指を振る。私、ん？あ、これもしかして向こう側に行く可能性があるか選べないから。両方やっつける可能性もあるということかな。相手に、どっちに攻撃するか選べるんかと思ったけど、自分になるんや、これ。指を振ったらスモークが出てきた。当たらねえ。心配ゴミをやったってことやね。じゃあちょっととりあえずなし崩しでいこうか。いけいけ。ゴンベ頑張って。おう。全然効いてねえ。なし崩し。あ、いいぞいいぞ。ってことで一匹に集中できる。これであとは、もういいよ、助けを呼ばなくて。来るな。よし。君はもう一人だ。ってことで、ボール。あ、もしや、もうスーパーボール。あ、9個しかないんか。また買いに行っとかんといかんね。よし。さあ、どうよ、どうよ。捕まって。お願い。おっしゃー、来たー。やったー、魔剣下にを捕まえたぞ。やったねー。よし。やっぱ一番最初に出たポケモンが多めにもらえとんやね。魔剣下にのデータが新しくポケモン図鑑に登録されます。あ、この子も進化する。魔剣下に登録完了。捕まえたのはどんなポケモンか調べろと。魔剣下に剣闘ポケモン。殴りすぎでハサミはよくもげるがすぐに生える。ハサミの中身は少ないがコクがあってうまいぞ。あ、食べれるんや。そんな食べたくないけど。じゃあボックスへ送ります。あゆなはイヤの実を手に入れた。一個だけ？いや、まだまだあるね。モモンの実を手に入れた。なんか木の実の種類もいろいろ増えとんかな。イヤの実とか聞いたことないもん。モモンは聞いたことあるよ。毒消しの効果があるやつやろ、多分。あの桃みたいな形しとるやつ。あ、ブルーがいる。ブルーが、おは、おは、お花タウンだから。お、なになに。あら、ハウ。ねえねえ、あゆな、腕試しさせてよ。また？大試練で認められて俺もゼットリング手に入れたしさ。それにお花タウンだと西部劇の決闘みたいでかっこよくてワクワクするし。もちろん勝負はポケモンを元気にしてからね。オッケーオッケー。回復してくれた今、ありがとう。こんなところで？ピカチュウたち、頑張ろうな。そんなポーズで言われても自分のポケモンにちゃんと声をかけなよ。お、ちゃんと腕についてるよ、ゼットリング。ポケモントレーナーのハウが勝負を仕掛けてきた。まだ2匹しか持ってないの？早く増やしなよ。いや、かわいいね、ピカチュウ。いっけ、月光が。これ、水タイプだからあれだよね。あ、でもあれか。特になんか、電気タイプに効くようなポケモンも持っていないのかな、私は。あ、持ってなさげな感じだね。じゃあもう月光河で生きよう、私。さあ、戦う。辻斬り。言うこと聞いてね。あ、知らんぷりされた。知らんぷりされた。おうおう。全く効かないとはいえ。おっしゃ、いいぞいいぞ。イエーイ。なんかあれよね、ピカチュウのさ、お、なに？ピカチュウのなんかあの尻尾の付け根の茶色い部分がさ、なんか薄くなってない？お、なんか、サトシゲコウガに変化した。これどういうタイミングで変化するん？なんかよくわからんねえけど。お、ニャヒーといいじゃないか。そのまま戦うよ、私は。あれかな、おしゃまりに変えてあげた方がいい。あ、てか、進化したんやね、ちゃんと。
ほい、水手裏剣で行こう。水手裏剣。なんかあれやね、戦闘中にしては音楽がすごい平和。ごめんね、ニャヒート。全然攻撃もさせてあげなくて。なあなあ、今の戦法どうやって思いついたの？ただただレベルの高いだけのご利用しです。戦法もクソもねえわ。いやー、いい勝負だった。ポケモンたちもご機嫌だし、いいよね。ご機嫌なんや。はい、アリナ、いいもの分けてあげる。なになに？アリナ、クリティカットを手に入れた。お、ありがとう。これで？ほらさ、虫ポケモンってオーラまとって硬いでしょ？クリティカットを使って技が急所に当たれば、オーラも関係ないし。ポケモン勝負は勝ったり負けたりだから、とにかく楽しまないと損だよね。虫ポケモン硬いんや。じゃあ俺、お花牧場を見てくるね。きっちり観光もしよるね。はい、ということで、じゃあ今回はこの辺で終わりたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。まったねー。